こちらなんですけども、もともと、もしかしたら今、中貨物さんで取り扱ってるスタッドレスタイヤ、岡場店のものを、ここを倉庫として置いていたのかもしれないですね。正直、ここを保管庫として、ノーマルタイヤやスタッドレスタイヤを保管しておく。これなら、距離的にかなり近いですね。まあ、昔なんかそうしていたことあるような気がするんですよ。まあ、周りの風景はこういうところで、すぐ近くに公園があってと。アリの中町3丁目で良かったと思うんですけども、まあ、イエローハットさんとオートバックスさんっていうことなんですかね。交換してるところが。それとも、まあまあ、車のメーカーさん自体がこの辺り、トヨタさんで3つ、ホンダさん、日産さんもありますので、あと鈴木さんもあります。で、まあそういうことだと思いますよ。まあ、岡場駅の近くで新しい物流センターを作ろうとしてますけども、その内容を見たときに効率性を考えたら、こういうところに小分けしたらいいんだと思いますよ。で、大阪は大阪で、どう考えても西宮流通センターにタイヤが来てること自体がよく考えたおかしいエネルギーの残存量問題に関して、まあ、協力していただくような、その考え方は示していただいてるんで、多分、まあ、大阪の方でもああいう風に空き家になってる。まあ空き家になってるんだと思いますよ。青粒さん。で、まあ空いてる倉庫の代わりになるようなところあるから、どう考えても距離的に、箕面とか千里、大阪の、まあ大阪の方に箕面市と、千里は地名か市だったかちょっと、はっきり思い出せないんですけども、そういうようなところは大阪府内にあるから、その店舗との往来になるので、だから大阪府内に空いてる倉庫あったらそこに置いとくのが一番距離近かったということにやっぱりなりますね。だから、なんでしょうね。これ、全体的に高速道路で売り上げ出すためにそうしたのか何なのかの話にまで繋がってきそうで、ちょっとね、そのあたりのところをしっかりと調査するべきでしょう。だから昔そうしてくれたような気がするんですよ。あそこの倉庫。一時期的に。もうこれ記憶はっきり覚えてないんですけども、もともとそうだったところに青粒が乗り込んできたのか何なのか。ちょっとよくわからないですね。昔もエネルギーの残存量問題で、その、青粒さんもその乾燥させたりしてるから、結局、電気とか使用されてるから、もうそのまま時間に、野菜とか食べたらいいっていう話で、まあ野菜ジュース、プラスアルファっていう形の、まあケースもありますけども、まあ粒関係のものまでは、いいんじゃないですか？いらないじゃないですかっていうのが、まあそこは事実ですね。まあ、こういうふうに、夕方ですけどね、まだちょっと凍ってたりします。皆さんこんにちは、淡井圭介です。本日2023年12月23日16時10分、先ほど、まあ、私の自宅の近くのですね、まあ、青粒さんという名称のところですね、まあそちらを、まあ、中貨物さんの方で、まあ、昔そうされてたような気がするんですよ。で、その岡場店用のタイヤを、あちらをその集積所にして、まあ、近い距離に運ぶと。まあ、軽トラの方がいらっしゃってますが、中貨物さんの方で。で、まあ、あちらの方たちも、これで運ぶ距離が、近くなると。まあ、こういうことになるかと思います。まあ、これで、まあ、エネルギーの件に関してっていうところですね。あと、スズラン台店とか。スズラン台はスズラン台で、あの近くで、その、まあ、実際はその、交換所の一番近いところの、その、空いてる、ああいうふうな物件があればなんですけども、まあ、そういうふうなところ、で分けておいた方が、まあ、管理しやすいと思いますね。で、その中貨物さんの方で、まあ、その西宮流通センターで、その大阪の方からの、そのノーマルタイヤと、スタッドレスタイヤが来ていると。で、それはまあお客様が、ノーマルタイヤをまあ冬の時期スタッドレスに交換して、だまあホイールを、まあ、2タイプ持ってるっていうことですね。だから、1つの車で8本、収容されてると。で、
守るタイヤを、預かって保管しておく、スタッドレスタイヤをお客様に交換した後という、まあそういうふうな形の保管庫でもあると。で、まあ大阪は大阪で、その、例えば読売テレビの近くのあの元商店街みたいなアーケードのところ、ああいったところ、空いてるところとかを集積所にされたは、例えばね、レクサスのミノーとか、レクサス千里店だとか、だからそういうふうな形にすれば距離かなり近いですね。だから余計なエネルギーのその消費っていうのが減らせる。で、まあコスト的にも安くなると思いますよ。そこは完全に。まあ今も解体されてるかどうかわからないんですけども、読売テレビ、まあそうですね、駅を降りてから、まあ読売テレビに向かって歩いていく JR の駅なんですけども、環状線なんですけども、ちょっと待ってくださいね、地図。どこ行ったかな？ちょっと待ってくださいね。休みなんですけども、こういうふうな形にもとにかくしなきゃならないことが多い。ホームページは YKS 君の一番を見てもらったら分かります。次々動画アクセスできるようにしてるのと、あと着信履歴で見てもらったら次々動画をアップロードしてくると。それアップロードしてるのが時間じゃなくて、こういうふうに撮影してるのと、それと YouTube にアップロードするときのその作業でかなり時間がかかるんですよ。だから手間が取られるっていうことですね。だからまあその辺のところなんですよね。大阪、ちょっと待ってくださいよ。どこだったかな。3ページかな。京橋、そうですね、京橋天満駅かな。ちょっと待ってください、ね。読売テレビをさっき探しますんで、これ場所間違えた。あ、違う。天満駅は関西テレビですね。これは違う。読売どこだったかな。あ、昔も同じようなこと言ってたような気がするんですけどね。一回見に行って。あれ、土地代なのかな、けど。距離と運搬とか考えたら、どう考えても、ちょっと、大阪になって申し訳ないんですけども、ちょっと待ってください。今、読売テレビはどこだったかなと思って、京橋ですね。京橋のところ。この京橋駅を、降りていただいて、京橋でこの近くに旧読売テレビ、もうここは、人材派遣会社のパソナさんになってるんですけども、ここの取締役か代表取締役が元経済産業大臣の竹中平蔵さんだったと思うんですけども、もしかしたら社外取締役かもしれない。で、まあここまで歩いてくるまでの、駅からここまで歩いてくるまでの間にこう橋渡っていくような形で、そのあったと思うんです。この近くだったと思いますよ。駅の近くだから、だけどもう今のご時世ですからね、本当の人口の話で土地の値段とか下がったりするでしょうし、もうそこも完全に放棄されてるところですから、まあ、安くで借りれるっていう形の方がいいでしょうね。解体費用かかったら大変でしょうから、そういうふうな形でレンタルという形でいいんじゃないかなと思います。シャッターもありますので、で、ここからだと、千里とか箕面でしょ。大きな地図で言いますと、先ほどの、まあ、大阪の方中心地なので、まあ、この辺りで、で、この辺りが箕面。赤い字ですね。箕面。わかりますかね、これ。箕面。だから距離は、すごく近い。で、だからまあ、もっと深いところで言うと、千里と箕面でしょう。だから箕面か千里の間ぐらいで空いてるところがあったら、多分そこを使用するとかでいいんじゃないですか。だから、
基本的にね、中貨物さんのところで仕事させていただいて、僕が思ったことは、タイヤ移動とかあるんですよ。パレットの中を、空にしたりだとか、詰めておきたりだとか、そういったことがあって、その、OS 何番とか、SO 何番とか、パレットに、札を貼って、まあ、振り分けてるんですけども、それタイヤ移動させるから、OS の何々に、例えば OS0013 に、まあ、何々さんの、まあ、まだそれは数字振ってるんですけども、8桁ぐらいでしたっけ？もうちょっとありましたっけ？まあ、だいたい最後の4桁で探したりするんですけども、名前と。まあ、それで、そこを探しても、タイヤをね、前に詰めといてとか、そういうふうな形で、タイヤをこう移動させてるんですよね。で、まあ、途中転がしたりとかももちろんあるんですけども。だから、これ、まあ、そこでも、この間、まあ、数週間前かな、1週間か2週間ぐらい前に、森谷さん、課長森谷課長さんとお話しして、やっぱり探すのにすごく手間がかかるから、番号とかお客様の名前をラベルで貼ってるのは、それはわかるんですよ。で、あとは、例えばね、神戸の何々店、何々店とか、あ、じゃ、兵庫県の何々店、何々店っていうような形で、もう、手書きのものをね、書いておいて、で、そこにタイヤを置いておいて、で、出荷、またノーマルタイヤ来たらそこに置いておく。これだったら簡単に、探し出せると。だ最初に思ったのは、その大阪あること自体がなんか変だなっていうのは正直な感想なんですけども、まあ大阪の方でね、今現在取り扱っている倉庫のところがいっぱいになってるからこちらに流れてきてるっていうことなんですけども、まあその時思ったのが、2つのエリアに分かれているから、片一方を大阪エリア、片一方を兵庫県エリアにしておいて、で、兵庫県の方で、各店舗と、まあ、集積するタイヤっていうものを振り分けておくと。まあ、そういうふうな形で物事を動かした方が、まあ、効率はいいでしょうね。探すにしても。だから、スピード感ですよね。だから、うまいこと、はまれば、パレットごと簡単に詰め込める。積み込める。いや、だから、まあ毎年、例えば業者さんとかでもうこの時期になったら絶対交換しますとか、絶対山間部行きますからって、もともと山間部ですしっていうようなところだったら、そこの店舗に、そのまま振り分けたら早いじゃないですか。で、まあそこで置き場所がなかったりとかあるとは思うんですけども、まあその辺のところ、工夫次第とかで、まあ対応できるかと思うんですよ。自分のところのその取り扱ってる品物で、まあ余計なものがあるとかないとか、もうチンコが2003年に個人情報が出来上がって、もうこういう風な形で、こちらが男性とこちらが女性だとしたら、生まれてきてる人の数はもう基本的にこうなってるんですよ。で、一部の年だけちょっとよくは、ある程度出てるんですけど、またこうなると。まあ、これはもう現実なんで、あんまり売れないものをね、お店に置いていてもしょうがないんで、やっぱり経済原理ありますし、民間企業は倒産が あるので、そこを、まあ大きな会社は人員整理でずっと乗り切っていた。まあこれがこの社会の現実なので、まあそれのところはエネルギーの残存量問題を軸にして考えると、やっぱり近いところにその倉庫を置いといて、その近く、まあ、倉庫はもともとも、倒産した会社とかでね、もういっぱいあると思いますよ、今。それは普通でしょうから、これだけ人口が縮小したら。だから、その辺のところをうまく活用するのが一番賢かったと。で、今、神戸市北区の岡場駅の近くに、物流センターの横に新しく物流センターを作ろうとしてる、よくわからない行動をはっきり言って、いや、だから、まあ、中貨物さんのところも、設備としてはね、老朽化具合とか、そんなに大したことないし、まだまだ使えるでしょうし、なんでっていうことにやっぱりなるんですよ。もし、いろんなところに、例えばスーランダーやスーランダーに、もし、まあ、全ては収まるかどうかわからないですよ。わからないですけども、それなりの倉庫があったと。で、それだけでもう短距離輸送になるじゃないですか。で、だからまあコスト面で、あとエネルギー、
関係でも、楽になると。エネルギーの消費の部分でね。で、だまあ、そこの今使用されてるところを、もし大阪の方は大阪の方でね、その新たなその各店舗に振り分けた内容で、あの近場にそれなりの倉庫があったら、あの各店舗ごとに分けたらそんなに倉庫大きくなくていいと思うんですよ。だからその辺のところをうまく利用すれば、まあ、あの今はまあ命綱なしで、その、パレット3段目とか4段目とか登ったりしてるじゃないですか。まあ僕も3段目までは登ってますね。4段目登ったかなどうかちょっともう記憶ないんですけども、まあ、そこからタイヤ、あのリレー方式で下にいるものにこう渡していくと。だからそういう危険な作業っていうのをしなくて済むようになるんじゃないかなと。あんまり、そのもう2段ぐらいでいいと思うんですよ。で、正直まあ、まああのパレットって高さ2メートルあるかなないかなぐらいじゃないですか。2メートル。ないと思うんですよね。で、正直それぐらいの高さだったら、まあ2段式だったとしても、まあ飛び降りれるだとか、スピード、その従業員が働く時のその余分な労働力はいらなくなるから、仕事的にも早くなるでしょうし、あとはまあ僕が気づいたところなんですけども、一応そのノーマルタイヤをその緩衝材として、そのホイールは傷つかないようにではないんですよっていうことをおっしゃってたんですよね、課長の森田さんは。その、4枚の緩衝材、ピンク色の緩衝材を一緒に乗せて、その輸送してるんですけども、その、スタッドレスタイヤと一緒に。で、それはノーマルタイヤが来た時に、その、すぐ分かりやすいようにね、そのピンク色の、あの緩衝材、にしてると。で、それは粘土ごとによって他の色とかに変えたりしていて、でそれで見分けをつけやすくしてる。要するに、まあ、あのタイヤを探すとき、向こうはあの辺のものはあのピンクのラベルだ、あラベルじゃない、ピンクの緩衝材をつけてるから、まあ、現場ではついつい養生って言ってしまうんですよ。あの養生は多分養生テープの方だと思うんですけど、僕もその辺よくわからない。その緩衝材なのか養生で合ってるのか、僕もちょっとよくわからないんですよ。で、まあ、そのピンク色のね、その緩衝材をこう四角いものあのつけてるから、まあ、遠くから見ていても、まあ、あれはノーマルタイヤであるとか、まあ、そういうことが分かると。で、その過去棚に分けたとしても、もうあの慣れてきた人だったら、ノーマルタイヤとスタッドレスの違いってすぐ分かると思うんですよね、慣れてきたら。僕は最初ちょっと分かりにくかったんですけども、もう、10日も経たないうちに、ああそういうことかと、まあ、そういうことで、分かりました。タイヤの溝自体がね、普通のノーマルタイヤはほとんどあの溝が深くないと。で、スタッドレスタイヤはたくさん、溝があるっていう、その違い。で、あと、質、そのスタッドレスタイヤのゴム質感と、その、ノーマルタイヤもゴム質なんですけども、ちょっとツルツル感がある。で、硬い。硬さがある。その辺のところで性質の違いがあって、まあ、雪向きとそうじゃないっていうところがあるんだと思うんですけども、それは慣れたら自分の目で見てわかるから、だからその辺のところ、そのお客様の方はね、そのホイールって外にもともと出てるし、で、やっぱり集まってくるタイヤを見たら、あいや、やっぱり石たくさん挟んでるんですよ。で、この間、ここの住宅の、その、春山整骨院の並びにあるところの岸さんっていう方がね、ここの住宅の掃除の時に、草刈り機があるんですけども、まあ僕もあれは別にいらないなって思ったりするんですけども、カモとかでね、買ったりとか、もう、ハサミとか別にノコギリでもいいでしょうし、草切る時、なんかハサミの方が本当は使えそうにちゃうかなって思ったりするんですけども、そこの小石が飛んできて、フロントガラスに傷がいってるっておっしゃってたんですけども、ほとんど黒もまだ乗ってない買い替えがばっかりだって言ってたんですけども、よく、まあ僕は見た時はね、それ、傷じゃなくて、油か何かの、跡かなと、ちょっと油膜みたいなものがね、見えてたんで、まあ石鹸でこすってみたらどうかなって、まあ傷っておっしゃってたんですけども、で、まあまあそもそもの草刈り機で ね、そう、まあ5メートルもそれも下から上に向かって石なかなか飛んでいくことはまずないから、まあそれは違うんじゃないですかっていうことは、まあ僕は言っていたんですけども、まあ
それと同じで、道路を長年走ってるものであれば、前からこう、小石とか飛んできた経験ないですか？フロントガラスにカソンとか言って当たって、音聞いて。だから音楽とかを、大きなボリュームで流していたら気づきにくいんでしょうけども、無音でね、走っていたら、小石がたまに飛んできてるっていうことわかるんですよ。だからいろんな車がどうしても、普通の路上に、ある程度、小石が、まず、あの、落ちてしまってるんですよ。いろんなところから車が来てるから。いろんなところが、タイヤから、小石をね、出てきたりとかするから、もう、道路上に、いろんな道路で、たまにね、石が、そこそこ落ちてる状態なんですよ。で、一回砂利みたいなところとか走ったらもう絶対そうなるから、もう溝があったらもう大体もう小石だらけ、間挟まって。で、それが飛んできたりするものであって、で、ある程度ね、もう車乗ってる人も、例えばフロントガラスとかはそれで亀裂が入ったりとかしたら、それは、ね、弁償してくれたらなんだろうみたいなことになるかもしれませんけども、ちょっとした傷ぐらいってあるし、ホイール自体、外に出てるから、それあんまり気にする人いないでしょ。遅かれ早かれだから傷がついていくの、ホイールって。結論から言うと、緩衝材いらないっていうことになるんですよ。ラベルに、だから各パレットの高さ云々とかもあって、例えば兵庫県の、例えば、そこは岡場だったとすると、岡場店になるじゃないですか。で、そこに集積したと仮にするじゃないですか。そうしたら、そこは岡場のものであって、パレット2段ぐらいだったとして、ノーマルタイヤの方から奥の方から詰めていくとか、あとは車の車種に合わせて置いていくとか、ノーマルタイヤを上とか、スタイヤを上とか、どちらかにしておけば、わかりやすいじゃないですか。そこなんですよ。スピード感が出てくるので。わかりやすいかどうかだと思うんですよ。探してる時間が余計な時間で、正直、これは中貨物さんとして、これは正常なご判断だと思うんですけども、トラックの家の積み込みですからね。シャッターが開いていて、シャッターの高さで10メートル近くありますかね。7メートルぐらいかな。8メートルぐらいかな。それぐらいかと思うんですけども、当然レーダーもない。で、それで当たり前だと思うんですよ。もう完全に、外と外気温と同じところですから、影になってしまう分、ちょっと気温が低くなるかなと。直射日光当たらない分ね。だから、その部分で、エアコンなんか使ってる場合じゃない。早く体を動かして、自分の体温を温めるの仕事のはずなんですよね。だから、それぐらいやっぱりちょうどいいんじゃないですか。っていうことになるんですよ。一応朝来たら僕はすることがすぐあれば、すぐにそれを素早く行う。タイヤを早くできれば積み込みたいみたいな形ですよね。早く、やっぱり体を早く動かしていたら血流が早くなるじゃないですか。バテてきたら違いますよ。バテてきたらもう、おいしょとか、うんしょとか、よいしょってやっぱりなりますから、本当に。最初は、こんなスピードで済むんです、最初。最初ね、最初。それでも体の体温が上がってきて、そこは自分の息の呼吸が整ってくるかどうかと、その辺のところで、ペース判断なんですけど、適度に、素早く動くと。極端な例。だから、ちょっと前に働きに来られた方たちが、どこの誰かわからないんですけども、髪の毛染めてる二人の方たちで、そのね、タイヤ、奥に詰まってるのを、もう全部前に出してって、前の方に全部詰めていってって言われた時に、パレットがあって、僕は手前側として、そのお二人がね、その反対側にいるとして、もう二人ともだるーとか、もうなんかそんなことばっかり言ってって言っていて、僕はもうキビキビ動いてるんですけど。だから、二人でそちらは仕事してるんですけども、僕一人とあんまりペース変わらないから、二人分の仕事量と僕一人の仕事量。いや、こっちも体鍛えたい部分もあって、お手伝い、スピード感、効率性によって純利益が分かってるから、頑張らなきゃがあるから、プラス自分の体も鍛えるぞと。
まあ、たまにね、あの弱音吐く方、まあ、さっきのだるいわとかが、まあ、弱音だと思うんですけども、ただその人たちももしかしたら以前から働きに来て、それしてしまうと、今度出勤してきた時に番号わからなくなるから、これだるいやつやとか、そう、ついつい言っちゃうのかもしれない。それはそれで、ある意味、そうかもしれない。で、まあまあ、僕はとにかく早く動くと。まあ、まだその全体的なね状況とかはまだ分かってないから、とにかく言われたことを素早くこなすと。今考えてるのはこう奥にね、こうその横にもこうパレットがあって、そのフォークリフトがあるんですよ。フォークリフトで、ある程度動かしたりとかもするんですけども、手前の方に持ってきたら奥の方が開くじゃないですか。だからその辺のところで、多分、手前の方に寄せて、パレットごと乗せてるケースがそれだと思うんですよ。多分。で、奥の方の空いてるパレット、とを今度出してきて、そこへノーマルタイヤを積み込んだりとかだと思うんですよ。多分この流れだと思うんですよ。あの間に僕も休みの日があったりとかするから、次の日の仕事まで見なかったら分かんないから、あのどうしてもこういうことになるんですけども、答えがね、あのただもう最終的な結論として、輸送距離をまず縮めた方がいい良いっていうところと、あとはもうそれで、だからチェック、一応ラベルの方にもこうマジックで、油性マジックでこうチェックとかもしてますし、あとはその番号が振り分けていて、まあ、お客様の名前もあってリストがあるんですよ、でちゃんと。でそれをちゃんと何々が出荷したとか、何々が来たとか、それがちゃんとあるから、あとは置いておくところを、そのもう 大阪何々とか兵庫何々みたいな形で分けといた方が、その探し回るとき、動かした後探し回るのってっていうことにやっぱりなっちゃうんですよね。それ番号ここ OS 何々あるはずのものがないで、片っ端から全部探していくんですよ。上の段なのか、真ん中なのか、下なのか、基本的には3段積みなんですけども、まあたまに4段のところがあるんですが、パレットがね、4段パレットは4段ですよ。でその棚、そのパレットの中で4本の上に、まあ、基本的には2本2本で、1セット、タイヤ4本で1セット、もしくは、まあ、小さいタイヤであれば8本1列、まあ、縦に1列で、乗せておけると、まあ、そういうふうなところがあるんです。で、まあ、正直照明がなかなか、見えないんですよね。上にちゃんと照明あるんですけども、そのタイヤこうパレットがあって、そこにタイヤを乗せるでしょ。だからあのかなり薄暗いで、差し込む光のところでこうリスト見ながらとかで対応するので、かといってあのここにね、そのライトをつけるほどでもないですわ。ところどころに差し込んでる光があるから、ちょっと動いてそこで実装を確認するぐらいで、だから電池使ったら電池使ったで、その電池のその金属の残存量問題があるから、まあまあその差し込んでる光のところで十二分だなっては思うんですよ。ある意味こう素早く動いていたら、そういう方に確認していて、こう確認動作のところで呼吸が整うみたいなところあるから、もう母がだんだんその本当にもうすごく動いていた税制に変わってきて、税金の税ちゃうかって思ったりもするんですけども、まあそういうふうなところで、まあこの辺のところが、まあ中貨物さんのお仕事としての、まあ手こ入れの部分、まあエネルギーの残存量問題に対してだと思うんですよ。で最終的に緩衝材もね、本当に絶対いるんだったら、あれテープいらないと思うんですよ。間に挟むだけ、多分それで正解だと思いますよ。です、まあお客様のその行き届いた知識、オイルぐらい、その実をそれぐらい傷つくからぐらいで、その運搬の時にね、正直まず傷つくこともまずないと思うんですよ。タイヤのホイール付きのタイヤの上に、そのホイール付きのタイヤ乗せる だけだから、本当にまずもうちょっと考えられないで、まあまあいろいろ動画アップロードしてるときに、まあ自分の知る仕事のことですから、まあある程度いろんなことを言ったりしてると思うんですけども、もしかしたら今まであのレクサス
の一番重たいタイヤが一番重たかっただったんですけども、訂正しておきます。これね、僕も二十歳ぐらいの頃フルーツラパークで働いてる時に、そこの株式会社倒産っていうことになってるわみたいなこととかいろいろ聞いたんですけども、そのホイールの方はね、あの真鍮と呼ばれる、まあ鋼の方で作ってるんじゃないかと。厚みはねそんなにないんですよ。だけども株式会社トールさんのあのタイヤが一番重たかった。まあもしかしたら普通の車とかじゃなくてレクサスみたいな、まあレクサスとか高級車で、まあいろいろ車体の大きさとかあるとは思うんですけども、まあタイヤもね、横幅はもう僕の肩幅1倍ぐらい、1本のタイヤそれぐらいの幅のあるやつが一番重たくって、やっぱりそれね、あの一応中貨物さんの方では木の台車、下に車輪がついていて、まあそこに8本乗せたりするときあるんですけども、まあレクサスについてはもう4本だけにしといた方がいいですね。あの台車が次々とあの車輪の方が折れちゃうんですよ。車輪の軸のところが、車輪の軸のところが多分アルミだと思うんですよ。だからこれ、トールさんのところ、その真鍮の鋼で台車のその中心の軸のところをそれにしておいて、で、やっぱり8本も乗せてたら、レクサスのその一番重いタイヤは20キロ超えると思うんですよ。多分。だから、あの、8本乗せただけで、あの、もともと壊れてなかった台車が傾き始めたりするから、これ折れるなとか思ったりしました。で G2 僕1台台車は絶対壊しています。ただもうそれ指示とかでどうしてもそうなっちゃうんですよ。あの8本積まなかったら積まなかったでフォークリフトが通れなかったりとかあるから、ある程度のところですよ。だからその全体の入ってくるタイヤといつトラックが来ていつどれが出荷できるかでどのタイヤを次出していくかとか、それ全部うまくすればまあ4本積みで大丈夫なはずなんですよ。レクサスのタイヤ一番重たいもん、あとはランドクルーザーとか大きい車のね、あの大きい、まあ大きなタイヤといった方がいいかもしれない。大きいタイヤ、まあまあ普通に考えてもらってホイール付きだったら、ああ重たいだろうなっていうのはあの一般人の方、分かっていただけるかと思うんですけども、まあトールさんのところは株式会社とびっくりして、レクサスの一番重たいやつよりこっちの方が重たいのって、めちゃくちゃ重たくてびっくりして、ホイール自体は薄いんですよ、これぐらい厚さだけでも重たくて、タイヤの方が重たいんじゃないですよ。明らかにタイヤの質は同質ですから。だからもしかしたらこれは重機のタイヤなのかなと思ったりもするんですよ。頑丈に作ってるので。もしかしたらその方向性もあるとは思うんですよ。わかんないですよ。あの、ちっちゃいクレーンとか、あの、一応クレーンは基本的に重たいものを持ったりするから、それでプラス何トンみたいな形になったりするじゃないですか。だからまあ、あの、オイルのところも頑丈にしておかなきゃならない。それはもう、車体のフレームもそうだし、シャフトのところもそうだし、まあ、すべて、ほとんどの部品を、頑丈に、特に足回りのところはっていう話になってくるんですけど、まあ、そういう用のタイヤかなって思ったりするんですけど、その木の台車のところをね、そこをアルミのおもろにするんじゃなくて、それ真鍮にしておかない。やっぱり僕らも、自分の腰の部分はあるから、このペースである程度乗せていくから、やっぱりこう、書とかに乗せたりするから、やっぱり重たいものをこう、スピーディーに、だからある程度の勢いでは、これ、そこ、こんなにゆっくりこう、そろーっとなんか、それは無理だから、僕らも。腰持たない、そんなことしてたら、そこは、それはもう、無理、別に、森田さんも無理言ってないんですけども、責任者の。ただ、台車の方はね、やっぱり材質間違えてると思うんですよ。アルミにしちゃってる部分で。だそこの台車のところの、その、車輪の、その、柱というか、支柱といいますか、ネジの方じゃないですよ。ネジのところはそこはちょっとまた違うんですよ。ネジ山の部分とかが、まあまあ、凹凸の部分がね、どうしても木のところなんで、そこはそこで木の方がだんだん削れていくと、ネジが自然とやっぱり落下する現象があるんですよ。それを金属同士でも、同じ現象はあります、事実として。
まあまあそのあたりがまあまあどこまでするかによるんですけども、ちょっと車輪の位置全体的に横に 2センチずつぐらいずらしくかずらすか、何か内に向かって斜めにね、これだったらバランス整うから、それでもう一回穴開けてまだ頑張るみたいなとこ、まだこの木の台車まだ木使えるけどって次電動ドリル誰か貸してもらえませんだからまあまあ一応ね、折れた、その足が折れ、まあ車輪の部分がね、折れた真鍮の、真鍮じゃない、あの、アルミのところの、その折れたところに関しては、一本とかだったら、そこの部分だけね、他の折れたやつから、まだ頑丈そうな、まだ元気そうなのを、外して、そこに取り付けたりすれば、まあ、もう、ワンラックぐらいにね、もう折れてしまったら、木の台車が積み上がってるんですよ、本当に。まず、それ直した方が、台車探さなくていいから、秋の台車。まず、本当はそこちゃうかなって思ったりとかもするんですけども。まあ、だからまあ、全般的に、そういうことですね。まあ、中貨物さんとしてまあ、どのようにご対応されるのかっていうところになってくるかと思いますけども、まあ、やっぱりエネルギーの残存量までありますからね、まあ、皆さんでご協力していただいてということになるでしょうね。だから、どっか助けていただける企業あったら、そこからお金流し込んでね、もうそういうふうにした方がいいで、助けてあげたらいいんじゃないですか。だから、仕事は僕と同じくらいのスピード。どうせ撮影とかしてたんでしょ、電波で。僕は座る時の映像と、まあ、もう呼吸がぜいぜい言って、もうこうなったら無理やからっていう、あの人もこれぐらいのペースになるから、もうその、両方の二通りの、映像を見せて、もうどちらにしても、エアコンなんかないから、自分から撮影して早く動くしか、その体温を上げる方法ないから、それしかないわ。でも、頑張るしかないですね。以上です。その辺は、週は株式会社の仕事と、まあ、ちょっと似てますね。あの仕事は、雨の中、僕ら傘さしてませんでしたから。もっといい。自分で灯油管守るって。自分がちょっとこう、給油しながらね、その中に水が入らないように雨の日、傘なんかさしてないですか？自分の体で、雨が入らない。ガード。本当。ずぶ濡れになっても体を動かしてるからなんとかなってるだけで、あと、エアコンはまず滅多に使わない。送風。エンジンルームがあったかいから、送風。もう本物の冬来たら、そこは、雨じゃなくて雪に変わるから、その時は体が濡れない。体で自分は動かす。雨には濡れないから、自分の体温は車を運転してる時に急激に低下はない。自分の汗ぐらい。っていうことなんですよ。だ雨の時ぐらいだったら、そんなにまだ気温低くないだろうの世界なんですよ。すんごいスパルタ。上が警察官だと思え。まあ警察止まりの人なのかもしれないしけど、制服着てるところ、竹縄さんと名乗ってた人と、もう名乗っていた名前でいいでしょ、山口隆と名乗ってた人と、あとは朝北って名乗ってた伊藤修和株式会社で、ね、その人は永田だったらしいんですけども、わからない、永田町で言われたことだからとか、何かそういう話で永田に変えたとか、そういう話も聞いたことあるし、で、政府お抱えの弁護士ということで、政治経済に詳しい野村修也さん、まあ、野村証券のところのご、まあ、家系の方なのかもしれない、野村修也さんと相馬で行っていい委員会の、野村明大さんは、親族らしいですよ。それを番組中に聞きました。うん、そうですって言ってましたから、野村証券関係の人たちで、だから分かんないですよ。テレビ局はその経営破綻をして、テレビ局の株を持っていた自分たちで部門、そのね、
切り離すみたいな形で純利益出したら利益が出てくるで、まあ、そういうふうなことだったのかもしれないですよ。わかんないですよ。もうこればっかりもうそこまで事情を各会社でウィキペディアで掲載していただかなかったらもう僕らはわかんないですよ本当に。そうそうそう、その野村修也さんが兵庫県神戸市兵庫区の新田交番所でマスクしながらね、目元見たら、あれ、あの野村修也さんですかって聞いた。ええ、こういったものですって警察手帳見せてきてなかったって書いてたんです見たらどう見ても野村修也さんに見えるし、声も似てるし、どちらの話が本当なんですかになるから、阪神・淡路大震災の被災者だった人間ばっかりがやっぱりたくさんテレビに出ていたようです。深田恭子は多分僕のその港川中学校と東山小学校で同級生だった森正人の妹の森恭子だと思うんですよ。もう思うしか言えないですよ。だって連絡先わかんないから。で、あと、うん、ラルク・アンシェールのドラムの小倉っていうものも僕と同級生、東山小学校同級生。まあ向こうは中学校は夢の中学校だったと思いますよ。まあ こっちはもうフルーツラパークで、こっちも大倉ですわみたいなこと言ってましたけども、もともとねあそこの夢の住宅の方で小寺っていう友達がいたんですけども、同級生で、まあそこにもともとソフィアというバンドの、松岡さんとか子供の頃から訪ねてきてるんですよ。だから、うん、だからソフィアの松岡さんは姫路市出身のバンドということなんですけど、まあ、一人一人お住まいがどちらか分かんないですよ。そのライブ会場で姫路で主にライブをしていたから姫路市だとは限らないんだと思うんですよ。だからこればっかりは、いやだからラルク・アンシェールも大阪出身のバンドっていうことになってますけども、そこもラルク・アンシェールとしても一応人口密集地帯の大阪ということでって、もうそういう部分があって分かるんですよ。ハイドさんが大阪かもしれないし、4人のメンバーのうち誰かが大阪なのかもしれない。だからもうそれか、その主に行ってたそのライブ会場、そのアマチュアの時とか、なんかプロデビュー、要するにテレビ出演プラスのそのプロ契約みたいな形でのその契約、テレビ出演のそのメジャーデビューですね、いわゆる。もうだから僕もね、リル・アン・グレイさんの頃にインディーズなのにメジャールーツでCD 流すを進めてしまったから、うん、そこの音楽業界にね詳しい人たちにもう並べてもらったらいいっていうことで、インディーズでもほらグレイの人たちでやって、真夏の扉、まあ、メジャーデビューしてから作り直したやつよりもインディーズの頃の曲の方が良い曲ですから、必ずしもいろんなものをプラスアルファすれば良い曲だとは限らないんですよ。まあその辺で神がかり的な話とか遊んではならないルールとか、その時頑張ってる頑張ってないとか、自分たちの知ってる知識とか、そういったところとかも含めて、その若さゆえのそのここまで頑張らなきゃならないんだっていうところから、ああいう風な曲ができてるのかもしれないし、その技術的にはねあまりそうじゃなかったり、知識的にもそうじゃなかったりとかしたとしても、やっぱりそれは素晴らしいものに僕は感じるんですよね。まあグレイのメンバーの方たちも何回かフルーツラパーク来てるから、いや関西のね朝日放送のニュースおかえりって夕方からの番組あるんですけども、この辺を見ました。あれって、モーニング娘。のリーダーだった阿部夏美やんって、僕とあんまり年齢離れてなくて、僕髪の毛黄色いなと思って、何自分が金メダル取ったことにしてんのちょっと海洋基本違反、ただでさえテレビのニュースに嘘が混入されてる、さらに海洋基本違反、自分たちの基本給どうなっても知らんよって、中卒基本給になってもって、純利益ないんやろないんやろ、なってもおかしくないよって、北海道出身って聞いてたけども、もしかして阪神・淡路大震災の被災者の兵庫県民ですか。いやだから安倍晋三さんの一族、名前がちょっと違いますけども、あれまだ
安倍さんと同じ時の名前がの時になってるとか、いろいろあるテレビ局。え、そしたら安倍晋三さんのご親族の方ですか。そしたら、あれ知り合いじゃないみたいな。子供の頃から、まあ、安倍晋三さんは僕も会ったことがあったと思うんですよ。神戸製鉄所、神戸製鋼 の、 あの役員されてましたから。で、まあ、出身地は岡山県で、それで嘘はないと思うんですよ。まあ、その通、もともと生まれた出身地からの距離で、多分隣の都道府県である兵庫県の神戸市、あそこはあの新快速とかあるから。この間、明石まで、あの、神戸駅から、あの、新快速で明石まで行ったときびっくりしました。ものすごいスピードで、あの、ほぼ一直線で進んでいくから、あら、こんなに早いの明石までっていうぐらいで到着したんで、あ、やっぱり電車の方がだいぶすごいわって、やっぱり一回スピード、最高速っていう意味ではないんですけど、そのね、運行するその新快速としての時速、そこの路線のそこまで持っていたら、あとは惰性でほとんど進んでいくじゃないですか。ちょっと力を加えるだけで、ほぼ平地やし、やっぱりこの方がエネルギー効率だいぶええわって、ほとんど停車しないしって早いし、やっぱり電車の方はすごいわっていうことになったんですけども、あの、いや、話ずれて申し訳ないんですけども、いや、それだったらもうみんな、阪神・淡路大震災の被災者ですで、ちゃんと言っておけばいいじゃないって、それで自動で売れたみたいなところで、自動というか、まあ、お客様がね、あ、これで見に行ってあげたりしたら、ある意味被災者を助けたことになるわ。これはその当時も僕も意見として言ってたんですよ。あんまりその真面目な話ちょっといいですかと、正社員の雇用者数はこれぐらいでって、パートアルバイトの仕事数はこれぐらいでって、いやもう実は人口がこれぐらいでって、年金2000万かけてなかったら一月10万までたどり着けないんですって、男性でも50% ぐらいの人しか、15万以上たどり着けないんですよって、女性は3割ぐらいの人なんですよって、お金みんな使いづらいでしょ、どうしようってなるでしょ、何が正解なんだろう、みんなまず自分の力、自分の生活を守るところからの話もあるし、かといって休みの日何にもしないっていうのもそれはそれで無理でしょ。だから阪神・淡路大震災の被災者の人たちとかで、まあ、もちろんそれは良い曲とかで自分は見に行きたかったんですよ。それでライブでも電車で見に行ったらいいんじゃないっていうことなんですよ。さすがにライブ開くところぐらいだったら絶対電車通ってますから、もしかしてグレイの皆さんも北海道じゃなくて本当は兵庫県っていうか、なんか結構来るなって思ってたんですよね。フルーツアパークのバーベキューコーナーね、2007年から8年にかけて勤務してる時の2007年だったと思いますよ。まあ わかんない、もう冬のところそのタイミングで年変わるから いつ来たか分かんなくなる時はなるんですけども、もう冬場に差し掛かった時期で、もう暇な時、その時出勤者は僕一人、少なくとも絶対表の方は僕、表というかその どっちが表なん、売店の方が表なん、どっちが表なんって、バーベキューハウスの方はその時まだテラスだったと思うんですけども、だから秋と冬の境目ぐらいだったと思うんですけども、出勤一人で、売店の方も開けなきゃならなかったような気がするんですけども、そこでねバーベキューコーナー一人でいる時に朝こう お客様の予約とかこう確認しながらで、朝ああしてこうしてて こう考えてる時にね、いきなり事務所のバーベキューコーナーの事務所がガサッて開いたんですよ。そしたらその時、グレイの高尾さんで髪の毛腰ぐらいまで伸ばしてたでしょ。普通の時、それ見たらどう思うかって思ったら、不老者が来たって思って、僕、ダラーってこう立ち上がって、もう店の お金守らなあかん。いや、ほんとにやばいやつ来たって。もうこっちも気合い入れなあかんから、ダラーってやってるやつ、ね。向こうも、なんか危ないって思ったんですよね、もうこっちが発声のその気合の入り方でやばいって思って、もうどういう意味でやばかったのか分かんないですけども、グレイのタコロですけどもって怖いよ、あ、お前やって
今日一人で開けやのに。で、タクロボさんが、最初ね、会話がなかなか弾まなくて、いや、もうそれ歩きながらね、僕も仕事をし始めてるかも、自分で店開けなきゃしゃあないし、仕事なんかこっち。タクロボさんが一緒に歩きながら、あれこれ言うんですけども、バーベキューコーナーの事務所から出るところまでの間の中間地点でも。タクロウさんが怒り始めて僕は無言だったから、横からいろいろ言われながら頭の中で仕事の朝が結構痛くて、何話したらいいか分からない。そう、タクロウさんがね、財布の方にもう怒りながら、もうこんなにこっちがわざわざ遠いところから訪ねてきたのに、そんな態度失礼じゃないですかって言ってきて、いやいや、僕も途中までもうずっとグレイの CD 全部買ってても大ファンだったから、いや、もうその時、そのグレイのメンバーとか、ララクエンチェーンの小倉が混ざってる話を全部忘れて、ソフィアの松岡さんも子供の頃やったとか、ウルフルズ大体神戸市民だったし、とか、あそこはちゃんと言ってる。でもみんなちゃんとそれ言ってりゃよかったのに。ちゃんと、自主的にちゃんとみんな、うまく助け合いしてるわの話になってたのに、向こうの日本の方がよく分かっとったんちゃうかっていう話になってたのに、だからね、もうまあその後ね、だから僕喉が良くなってください、これしてただこっちとしても、阪神淡路大震災の後に世界中の政府上層部、日本の政府上層部、経団連合同で、はい、レッツゴーで、ゲーム業界、アニメ業界、漫画業界、音楽業界、はい、世界に販売網を開いた。さらに拡大したのが東日本大震災。こっちもね、阪神淡路大震災の被災者として、被災地に現金送ってあげなきゃなんない、生活保護者のように気合の1万円札投入、岡場駅、少年野球の子供たちと、あと保護者だと思われる人たち、もしかしたら監督コーチかもしれない。で、そこでね、もう誰かが根性あるとこ見せなあかんと思って、阪神淡路大震災の被災者として、気合の1万円札投入、ちゃんとそれ SD カードで言いましたから、生活保護者でも1万円投入できましたよ。正直全員できるでしょって。そしたら日本人全員が、まあ本当はもう人口1億2000万人いないっていうこと分かりましたけども、海外のその死亡届の回収が遅れていて、もう本当はもう6000万人が、もう政治家の人たちも言ってますから、これ人口私の方で調べてますけども、6000万人以下もあり得るって、もうそうなったら我々が悪いって言ってるんですけども、それは政党交付金はちゃんと法律でね、もともと喫茶店のコーヒーが1杯250円の時代があったんですよ。で、それかける人口で政党交付金っていう話だったんですよ。法律でそうなってるんですよ。本当にそう書かれてます。コーヒーまでは書かれていたかどうかは覚えてないんですけど、250円ってちゃんと書いてますよ。かける人口って。で、だから、もうそこまでいないことも俺らも分かってるから、もう6000万人ぐらいにしとくかの話だったんですよ。で、だから5000万人台だと私たちの方が悪い、政党交付金使いすぎたみたいな話になってくるんですけども、まあ、そこまでね、追及する気もないし、別に僕が民間人、まあ民間人の代表が選挙に出て国家公務員になるか、誰が民間人の代表なのみたいな話になってくるんですけども、ややこしい、ややこしい話があって。だからまあ、その辺のところでね、ちょっと今頭の中また台本取られてるんで、何話したよ。中川松さんの話からだいぶそれましたけども、その1万円の導入の後、その話で、世界中のね、例えばアメリカの人たちとかに、日本の、まあ、ベビーメタルとかパフュームとか行きますけども、まあ、向こうのね、長い間活動されていた大物バンドと呼ばれる方たちと一緒にライブ出させてもらえませんかと。で、そこで募金活動させてもらえませんかと。で、芸能界とかいろんな経済界、世界中のね、大手大企業のしっかりと純利益があるところとかに、現金呼びかけて、世界中に。それで数年で1兆円以上集めたんですよ。阪神淡路大震災の時は1000億円ぐらいだったと思いますよ。2、3億円あったかな、どうかな。そこまでいかなかったですね。桁違いはこっち、こちらの話。現金、桁一つ違いますよって。
ちゃくちゃ。気合いの1万円札導入で、これ自分で計算してびっくりしたんです。その時は1億2000万人で計算しちゃったんですけども、それで1億2000万人かける1万円で計算したら、これ、土地付きの一軒家で、仮価格はまあ3000万円とするじゃないですか。3万件以上足すわっていうことが分かって、何このアホみたいな話で、みんなちょっとずつお金出し合ったら、簡単に経済的な分、助けれるやんって。どうしましょう、この話。本当のことたどり着いた。もう時間も一郎さんの51番、51分以上。